富士花鳥園で大フラミンゴのヒナなどが次々と誕生し来園客の目を楽しませています大人のフラミンゴとは対照的にふわふわとした羽なのが先月誕生した大フラミンゴのヒナです富士宮市の富士花鳥園では5月から先月にかけて4羽のヒナが誕生しました綿毛のような灰色の羽は 大人になるとピンク色の羽に生え変わります。赤ちゃんの頃は両親からフラミンゴミルクって言われる赤いミルクを飲んで。育ってますね。このほわほわとした綿毛のような羽。今しか見れないので、そのまんまるボディを見ていただけたら嬉しいです、ね。他にもアヒルの中で一番小さいと言われるコールダックのひなや。アインガモのひなも順調に育っていて。 富士課長園では愛らしい姿を多くの人に見てほしいと話しています。